優勝決定戦。 100% となったトグロはユウスケにも自分と同じレベルの力を要求し、そのためにユウスケの仲間を殺すことを考えた。そして桑原は自ら望むかのようにその犠牲となったのである。てめえはこんなもんじゃねえはずだろう。俺をがっかりさせるなよ。死闘決着、最後のフルパワー。どうだね、少しはやる気になったかね。一人じゃ足りないか。なんならもう一人くらい死んでもらうかね。の霊気じゃない。これは何とも形容しがたい霊気を放出しております。恨めし選手ユウスケ、桑原君が死んだショックで。ユウスケの体の中で何かが変わっている。悲しみのどん底から闘志が蘇ったのか。俺自身を許せねえ。サムキ、そう認めざるを得まい。これはサムキだ。不安と期待が等しく全身を支配して。初めて勝敗の見えぬ戦いに身を置けるかもしれない。かつてない緊迫感、これこそが俺の望む戦い。そしてお前もこうなることを望んでいた。感謝してもらおう、裏部氏。お前は今確実に強い。貴様は俺と同じ強さの教師に近づきつつあるのだ。あなたとは違う。どこが違う。ユウスケ、トグロ選手の強烈なパンチ。ブラベス選手、フェンスに激突だ。待て、それほど効いてないはずだ。俺の殴る力は同じ。しかしお前の受けたダメージは小さくなっているはず。それが強さでなくて何かね。確かに体は前ほど痛くねえ。
トムロとユウスケ、二人の強さが確かに近づきつつある。だが二人は決定的に違う。こんなのは初めてだ。霊気が混乱してやがる。すさまじく強いのにひどく頼りに。でもオイラ楽になったよ。なんか守られてるみたいだ。えれえ悲しい風だ。体の中が空っぽになったみてえに悲しいだ。恨めしは自分と戦っているんだ。自分自身が許せずに。しかしいくら霊力が強くなってもあの状態でトムロと戦えるのか。恨めし、心が痛むかね。それは橋かみたいなものだ。越えれば二度とかからない。今お前は無力感に苛まれているのだ。強くなりたくないのか。もっともっとだ。俺と同じ教師、他の全てを捨ててでも。それが今だ。信じるんだ。力が全てだと。俺はあんたとは違う。俺には捨てられねえよ。捨てられぬ。俺はみんながいたからここまで来れたんだ。甘いね。甘い甘い甘い。もうお前は一人で十分だ。それがわからないかね。やはりもう一人ぐらい死んでもらわんとわからんようだ。くぐれ。殺せ。俺はどこかであんたに憧れてた。正面ちびりそうにビビりながらその強さに憧れてたんだ。何度も何度も教えてくれたのに、俺は全てを投げ打ってでもあんたのような強さを得たいとだけ思ってた。うん、そうなればいい。いや、ならねえ。マサは最後に言った。トムロは人間から妖怪に転生した。より長く力を維持するためにユウスケ、人は皆時間と戦わなきゃならない。だが奴はその戦いから逃げたのさ。誇りも魂も仲間も全部捨てて。仲間も捨てて。お前は間違えるな、ユウスケ。お前は一人じゃない。忘れるな。てめえが捨てたものの重みがようやく分かったぜ。俺は捨てねえ。しがみついても守る。ユウスケ、迷いが晴れた。やはりお前は限界の弟子だ。所詮そのレベルだな。もう誰もお前に殺させねえ。そのためにおめえを倒す。できるかね。
ユウスケのやつ。今までのパワーじゃない。すごい裏メッセージ、強烈なパンチに続いて間髪を入れず最大のパワーを発揮したレーガンを発射。さすがのトクロ選手もダメージを受けて動くこともできません。おい、ああこいつはユウスケが勝てるの。次が最後の一発だ。俺の全ての力をこの一発に込める。てめえが魂を捨てた代わりに得た力を全部使ってかかってこい。てめえの全てを壊して俺が勝つ。トクロ選手の首が元に戻りました。何？トクロはダメージを受けていないというのか。そんなはずないよ。トムロ、ついにお前が望む真の戦いの時が来たな。いい目だ。今までそんな目をして挑んできた奴の屍を乗り越え、俺は勝ってきた。そんな時は相手がどんなに弱くても全力を出した。そして今ならかつてない力が出せる。勝負だ。100%。すげえ。何か一つを極めるということは他の全てを捨てること。それができぬお前は結局半端者だ。捨てただと？そいつは違うな。何？逃げたんだよ。てめえは逃げたんだ。俺は逃げねえ。俺は捨てねえ。俺の中の全部の力よ、集まってくれ。二度と撃てなくなってもいい。くたばっても構わねえ。ありったけの力でこの一発を撃ちてえんだ。でかい。霊気が増幅していけよ。互いにフルパワーでぶつかるぞ。あとは運を手に任すだけなのか。これで決まるの？どっちが勝っても勝負がつくんだね。完全に防御に回った。
力が残っているぞ。しかしこれで倒せなければユースケにももう反撃する力は残っていない。頼む、決まってくれ。俺たち食われちまう。トグロに食われちまうぞ。礼を言うぞ、恨めし。こんなに力を出せたのは初めてだ。100% を超えた歪みか。他の誰かのために 120% の力が出せる。それがお前たちの強さ。ユウスケ。